はい、おはようございます。カピバラオートサービス代表です。今ですね、家のパソコンの前にいますが、今日は、カピバラバーベキューがあります。代表がこれから出発しようとしているのに、ガチ勢はすでにもう現地にいます。入るかな、8時8時集合だって言ってるのにもう今ね6時40分早すぎだろう。ちなみに前乗り組もいるそうです。前乗り組は夜のうちについてもう寝ているそうです。今ねナイスタイミングだな。このタイミングタグラおおさあさんちゃんと早いですね。なんていう登場シーンだよ。なんだと思ったら SR サウンドが手が出てた。あバスった。いやみんなこう到着タイミングバッチリです皆さん。はい到着。整列しました。こんな感じですね。フリーフライトを置いて設営してます。こうずつ行きましょうか。なんとか鉄板がある。あ、フライパン忘れたけど鉄板がある。フライパン忘れた。そういや忘れた。あ、スーパーフライパン。今回はちょっと少なめです。あ、少なめで前回の余っちゃいましたからね。肉で、あ、結構まだある。これででかいですね。カルビ来ました。焼きそばとか。あ、焼きそば。鉄板で焼きそば来てます。焼きそばしかも3人前が2つある。キノコ類ね、ありがとうございます。あとお決まりのフランス。ありがとう。10本入りきましたね。大事なお菓子も入れました。持ってきてないんですけども、勉強道具持ってきてくれてます。勉強道具は持ってきます。教えてもらった時のためにノートとペンを。ロンドリーエンジニアの構造についてメモと今初めすぎる。遊び道具はもうノートですね。じゃあ熊野プーさんでおなじみの熊さん。あ、いいね。タンすげえ。しかも厚切りすげえ。タンこれですね。黒毛和牛じゃねえこれ。はい。しかもすっげえ。黒毛和牛。鹿児島県産黒毛和牛。高え。1800円。で、はい。黒毛和牛。お、これも黒毛和牛。あれ。すげえ。これ1000円だって。いいね。これ焼いたらうまいよ。絶対炭火で焼いたら絶対うまい。名前さ。あ、エビクサ。これもクマさん。これクマさん。あ、クマさんのやつ。しかもそうだ。業務連絡聞いたね。クマさん。しかも味付け。クマさん。あ、ホタテもあるし。で、ホタテかける2です。で、またサザエあと1パック。まだあるんだ。あ、素晴らしい。出すの出ないんですけど。でっかい黒毛和牛。トタロースステーキするものだって。マジかよ。これは食いしがあるの。あと、はい。あ、ハマグリだ。ハマグリじゃない。コンビの巣がいるみたいな。八文が。コンビの巣がいってなんだ。呼び名が違うだけだから。ああ。日本名ハマグリ。女子力高い。あら。あ、うまそう。ミクロチーズケーキになってるよ。とデザート。タンドリーあ、出たタンドリーチキン。タンドリーチキン。決められてるみたいになってる。下ごしらえがやったりするタンドリーチキンで。あ、牛タン。あ、しかも1000円。すげえ。これうまいよ絶対。プルコギね。あ、これいいね。牛プルコギ。今までなかったパターン。なるべく被らないのが大事だから他の人。ケント君持ってきた食材ちょっと見せてください。一緒に持ってきます。あ、じゃあいいよ。カナダ君とケント君で。黒毛和牛。いいね。今回本当量より質できたね。今日ちょっと量より質できました。やばい。あとはカルビ。これすごい。これ1370円。300円。あと豚。あ、豚ね。豚ロース。これもからの。手本かつけるにはいいです。あ、また黒毛和牛。いいね。これ業務連絡聞いてるね。で、これが食べきれるぞ多分。まあウインナーウインナー系ですね。ウインナー来まして、あと軽く飲む。軽く飲み物で、あ、これはブルガリアケント君といえばヨーグルト。からの。一人1本 LG21。
これネタ来たね、これまた NC21。ちょっと待って、一人一本。おい、ヤクルトのおばさんじゃん、これじゃあ。ヤクルトレディ。ヤクルトレディ。ベーコンうまそうだし。あとは、一緒に、カルパス。ありがとう。カルパス、すごい。1本100円なの ?100 円で。そうなんだ。18本。すげえ。かな？これはお腹に優しい。ありがとうございます。じゃあ、ここ初登場のチャンネル。すごい。チャンネルが作ってきたら。いや、出さなくていい。これは何？フルーツタルト。フルーツタルト。これみかん。みかんと乗せたんだ。パイナップル。じゃあ桃か。すげえ。タルトになってる。女子力高い。春ね負けた。春ねいないだろ。またこれ温まっちゃうんだけど。待ってください。よ、あとね。僕は今回は前回の失敗を踏まえて。いよいよ失礼した。はい。今日はシャレは三重県産の正真正銘の松阪牛。これすげえよ、この肉の色がこれ。8割方油みたいな。これを楽しみだ。ありがとうございます。ホタテがね、ホタテ5枚。ホタテ5枚と、サザエが5個。サザエ5個まだ生きてるよ、これ。動いてる。木炭超持ってきたから、いくらでも使って大丈夫。時間なんか SR サウンド聞こえた。もしかしたら君かもしれない。車だ。お、来たぞ。このヒーランド2はこのヒーランド2はなんか最新兵器を持った人が今のをやっている。水切りやれよ。ぶっかけられてる。水風船が遊び始めました。河原で水戦が始まるときはほら少年のようだ。おはるねえがパンツの皮を釣りに挑戦してるやつがいるな。クマさんか。クマさん釣りに挑戦している。海の虫釣り。いや、糸井重里のバス釣りナンバー1。釣れるのか。選手してるペントリさんがいる。っている。春菜手つきがエロい。そして春菜手つきがエロい。こうやってみ、こうやって。ほら見て。なんかここ振ってる人とあっちで振ってる人なんで。もう一回つけて。逆。そう。はい。怖いぞあれ。そろそろ食材焼けます。何から焼きます？魚介から。本当自分が食べたいものを自分で焼いて食べてください。あら。シャボン玉にまみれてる幻想的。シャボン玉の袋とこれ BGM をお楽しみなのこれは。なんで手でやってないの？クマさんが買ってきた醤油かけてください。醤油ね。じゃあ焼けてきたらかけようか。もうちょっとしたら。ほら、見てみて、ほら、風船がほら。
たくさんあるよほら。G が醤油垂らすタイミングで怒られちゃいました。やばい、指導入ってんの。決められなくなる、決めたら。ジリ君がサザエを決めた。なんであんな簡単に外へ出てきて。皆さん、ここに種あります。ああもう、人がウインナー2本決めるジリ君。ウインナーカルピスで決めました。決めるとかカルピスで決めたそうですね、ジリ君は。ほら、じゃんじゃん。何なんか。ガンになっちゃう。そう、発がん物質だからね。実際どうなんですか？わからない。非常に高貴なジリ君が到着しました。なんか、あ、限定4名。超サンクロー超すごいよこれ。ちょっと待って。これはこのそれ異常だろこれ。これ松阪牛超えたんじゃないのこれ。まあ4名だとかわいそうなので、切り落とし。切り落としよ。これもすげえよ。タンドリーチキンやってその次ちょっと和牛だな。イエーイ。焼きそばの。さすが。野菜が麺だけだな。麺だけだった。という感じで。バッチリですよ。はい。しかも薄いからすぐ焼く。上で炙るだけだよ。しゃぶしゃぶ。すごいねこれ。あ、ライフが走ってる。もう時間がもう頑張って。この生佐賀県には。まだまだ和牛今日はたくさんあるから。明日も夢見る少年のようさ、雨上がりの空をかける鮮やかなレインボー、僕らの心。あ、それこの前の高校生殺されたのこの近くだから。やっぱそう。埋まってたやつ。大メッセージが。チベ G で。ファニーが手がかりは G だ。輝く笑顔に会いたくて、今日もまた歩き出すよ。これホワイトさんって言うんだよ。これどうしたの？ゲーセンとか。ありがとう。奏でるこの場所で響き渡るよ、あの空まで。くじけそうな時はいつも溢れる優しさが僕らの心。散々焦りましたが、雨が降り出してきたので、しのぶさんありがとう、ペットくんありがとう、イージーシルビアくんありがとう、スカイプ春の来た、見ておきます。そうだ、右に出るのここ。このシャカさんの車が何台連なってるんだ。ここから行ったご一行が通ります。すいません。下ごしらえがやったりするタンドリーチキンで。あ、牛タン。あ、しかも1000円すげえ。これうまいよ絶対。あ
プルコギね。あ、これいいね。牛プルコギ。今までなかったパターン。なるべく被らないのが大事だから、他の人と。ケント君持ってきた食材ちょっと見せてください。一緒に持ってきます。あ、じゃあいいよ。カナダ君とケント君で。黒毛和牛。いいね。今回本当量より質できたね。今日ちょっと料理でできました。やばい。やばいやばい。あとはカルビ。これすごい。これ1370円。300円。あと豚。あ、豚ね。豚ロース。これもからのトンカつけるにはいいです。あ、また黒毛和牛。いいね。これ業務連絡聞いてるね。で、これが食べきれるぞ、多分。まあ、ウインナーあ、みんな系ですね。ウインナー来まして、あと軽く飲む。軽く飲み物で、あ、これは、ブルガリアケント君といえばヨーグルト。からの、からの、からの、一人1本 LG21。これネタ来たね、これまた LG21。ちょっと待って、ああ一人1本。おい、ヤクルトのおばさんじゃん、これじゃあ。ヤクルトレディ。ヤクルトレディ。あ、ベーコンうまそうだな。1800円。で、はい。黒毛和牛。お、これも黒毛和牛。あれすげえ。これ1000円だって。いいね。これ焼いたらうまいよ、絶対。炭火で焼いたら絶対。名前さ。あ、エビクサ。これもクマさん。これクマさん。あ、クマさんのやつ。あ、しかもそうだ。業務連絡聞いたね。クマさん、クマさん。しかも味付け。クマさん。あ、ホタテもあるし。で、ホタテかける2です。で、またサザエあと1パック。まだあるんだ。あ、素晴らしい。出すの出ないんですけど。でっかい黒毛和牛。すげえ。トタロースステーキするのやつ。マジかよ。これは数字があるぞ。あと、はい。あ、ハマグリだ。ハマグリじゃない。コンビの巣がいるみたいな。コンビのハマグリのパチモンが。コンビのぐらいってなんだ。呼び名が違うだけだから。ああ。日本名ハマグリ。そんな女子力高い。あら。あ、うまそうじゃん。ミクロチーズケーキになってるよ。と、デザート。タンドリー。あ、出たタンドリーチキン。タンドリーチキン。られてるみたいになってる。はい、おはようございます。カピバラオートサービス代表です。今ですね、家のパソコンの前にいますが、今日は、カピバラバーベキューがあります。代表がこれから出発しようとしているのに、ガチ勢はすでにもう現地にいます。入るから8時8時集合だって言ってるのにもう今ね6時40分早すぎだろう。ちなみに前乗り組もいるそうです。前乗り組は夜のうちについてもう寝ているそうです。今ねナイスタイミングだな。このタイミングおおさっさんちゃんと早いですね結構登場シーンだよ。なんだと思ったら SR サウンドが手が出てた。あバスだ。いやみんなこう到着タイミングバッチリです。皆さんはい到着。整列しました。こんな感じですね。フリーフライトを置いて設営してます。こうずつ行きましょうか。なんとか鉄板だ。鉄板がある。あ、フライパンするだけで鉄板がある。あとは一緒にあ、カルパス。ありがとう。カルパスすごい。1本100円なの。100円でそうなんだ。 18本すげえ。すげえ。かな。多分これはお腹に優しいね。ありがとうございます。じゃあここ初登場のチャンネル。すごい。チャンネルが作ってきたな。いや出さなくていい。これはフルーツタルト。フルーツタルト。これみかん。みかんと、乗せたんだ。パイナップル。じゃあ桃か。すげえ。タルトになってる。女子力高い。春ね負けた。春ねいないだろ。またこれ温まっちゃうんだけど。来てください。よ、あと僕は今回は前回の失敗を踏まえて、いよいよ失礼した。はい。今日はタレは松三重県産の
正真正銘の松坂牛。これすげえよ、この肉の色が。これ8割方油みたいな。これを楽しみだ。ありがとうございます。ホタテがね、ホタテ5枚。フライパンそういうの忘れた。あ、スーパードライ今回はちょっと少なめで。あ、少なめでね、前回の余っちゃいましたからね。肉で、あ、結構まだある。これででかいですね。カルビ。カルビ来ました。焼きそばとか。あ、焼きそば。鉄板で焼きそば来てます。焼きそばしかも3人前が2つある。キノコ類ね、ありがとうございます。あとお決まりのフランス。ありがとう。10本入りきました。大事なお菓子になりました。持ってきてないんですけども、勉強道具持ってきてくれてます。勉強道具は持ってきます。マジで？教えてもらった時のためにノートとペンを。ロドリーレンジャーの構想についてメモとメモを取りまくり始めすぎる。遊び道具はもうノートですね。じゃあ熊野プーさんでおなじみの熊さん。あ、いいね。タンがタンすげえ。しかも厚切りすげえ。タンこれすごい黒毛和牛じゃねえこれ。はい。しかもすげえ黒毛和牛。鹿児島県産黒毛和牛。はい、おはようございます。カピバラオートサービス代表です。今ですね、家のパソコンの前にいますが、今日は、カピバラバーベキューがあります。代表がこれから出発しようとしているのに、ガチ勢はすでにもう現地にいます。入るかな8時。8時集合だって言ってるのにもう今ね6時40分。早すぎだろう。ちなみに前乗り組もいるそうです。前乗り組は夜のうちに着いてもう寝ているそうです。今ね。ナイスタイミングだな。このタイミング。タクラ来た。タクラ。おお。さあちゃんと早いですね結構。登場シーンだよ。なんだと思ったら SR サウンドが手が出てた。ほら。バスだ。いやみんなこう到着。タイミングバッチリです皆さん。はい到着。整列しました。こんな感じですね。フリーフライトを置いて設営してます。こうずつ行きましょうか。なんとか鉄板がある。あ、フライパン忘れたけど鉄板がある。フライパン忘れた。そういうの忘れた。あ、スーパードライ今回はちょっと少なめで。あ、少なめでね、前回の余っちゃいましたからね。肉で、あ、結構まだある。これででかいですね。カルビ来ました。焼きそばとか。あ、焼きそば。鉄板で焼きそば来てます。焼きそばしかも女子力高い。あら。あ、うまそう。ミクロチーズケーキになってる。そうデザート。タンドリーあ、出たタンドリーチキン。決められてるみたいになってる。下ごしらえがやったりするタンドリーチキンで。あ、牛タン。あ、しかも1000円。すげえ。これうまいよ絶対。プルコギね。あ、これいいね。牛プルコギ。今までなかったパターン。なるべく被らないのが大事だから他の人と。ケント君持ってきた食材ちょっと見せてください。一緒に持ってきます。あ、じゃあいいよ。キャナト君とケント君で。黒毛和牛。いいね。今回本当量より質できたね。今日ちょっと料理で質できました。やばい。あとはカルビ。これすごい。これ1370円。300円。あと豚。あ、豚ね。豚ロース。これもからの手本かつけるにはいいです。あ、また黒毛和牛。いいね。これ業務連絡聞いてるね。で、これが食べきれるぞ多分。まあウインナー。ウインナー系ですね。ウインナー来まして、あと軽く飲み物で、あ、これはブルガリケント君といえばヨーグルト。からの一人1本 LG21。これネタ来たね。これまた LG21。ちょっと待って。
人一本。おい、ヤクルトのおばさんじゃん、これじゃあ。ヤクルトレディ。ヤクルトレディ。あ、ベーコンうまそうだし。あとは、一緒に、カルパス。ありがとう。カルパス、すごい。1本100円なの ?100 円で。18本。すげえ。なんか最新兵器を持った人が獲物を狙っている。水切りやれよ。ぶっかけられてる。水風船が遊び始めました。河原で遊撃戦が始まろうとしておや少年のようだ。おはる姉がパンツの皮を釣りに挑戦しているやつがいるな。クマさんか。クマが釣りに挑戦している。海の虫釣り。いや、糸井重里のバス釣りナンバー1。釣れるのか。なんか選手してる変なおじさんがいる。っていう。春の手つきがエロい。そして春の手つきがエロい。こうやってみこうやって。ほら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 見て。なんかここ振ってる人とあっちで振ってる人なんもう一回つけて。すげえかな。多分これがお腹に優しいんで。ありがとうございます。じゃあここ初登場のチャムがすごい。チャムが作ってきたらいや出さなくていい。これは何？フルーツタルト。フルーツタルト。これみかん。みかんと乗せたんだ。パイナップル。じゃあ桃か。すげえタルトになってる。女子力高い。春ね負けた。春ねいないだろ。またこれ温まっちゃうんだけど。しまってください。よ、あと全然しに来るから。僕は今回は前回の失敗を前で。いやいや失礼した。はい。今日はシャレは松三重県産の正真正銘の松坂牛。これすげえよこの肉の色がこれ。8割方油みたいな。これを楽しみだ。ありがとうございます。ホタテがね、ホタテ5枚。ホタテ5枚とサザエが5個。サザエ5個まだ生きてるよこれ。動いてる。木炭超持ってきたからいくらでも使って大丈夫。時間にあのこれスワンサウンド聞こえた。もしかしたら君かもしれない。お、来たんじゃない。あ、このヒーランド2はこのヒーランド2は3人前が2つある。キノコ類ね、ありがとうございます。あとお決まりのフランス。ありがとう。10本入りきました。大事なお菓子も入れました。持ってきてないんですけども、勉強道具持ってきてくれてます。勉強道具は持ってきます。教えてもらった時のためにノートとペンを。ロンドリーエンジンの構造についてメモと今真面目すぎる。遊び道具はもうノートですね。じゃあ熊野プーさんでおなじみの熊さん。あ、いいね。シャーベッセンタンすげえ。しかも厚切り。すげえ。タン。これですね。黒毛和牛じゃねえこれ。はい。しかもすっげえ。黒毛和牛。鹿児島県産黒毛和牛。1800円。で、はい。
けど黒毛和牛。お、これも黒毛和牛。あれすげえ。これ1000円だって。いいね。これ焼いたらうまいよ、絶対。炭火で焼いたら絶対。名前さ。あ、エビクサ。エビクサ。手がエビクサくなった。これもクマさん。これクマさん。あ、クマさんのやつ。あ、しかもそうだ。業務連絡聞いたね。クマさん、クマさしかん、も味付け。クマさん。あ、ホタテもあるし。で、ホタテかける2です。うん。で、またサザエあと1パック。まだあるんだ。あ、素晴らしい。出すの出ないんですけど。でっかい黒毛和牛。すげえ。豚ロースステーキそのままだって。マジかよ。これは食い地があるぞ。あと、はい。あ、ハマグリだ。ハマグリじゃない。ホンビノス貝でみたいな。コンビニの八問が。コンビニのぐらいってなんだ。呼び名が違うだけだから。ああ。日本名ハマグリ。そんな